中日新監督、6名に絞られる。ガッツ帰ってきてくれ。立浪よりいいの。さすがに未経験者はもうやめろよ。米解禁してくれる人、矢野って草。矢野はつなぎとしてなら採用するんか。それなら井上になりそうやけど。この際矢野でいいぞ。未経験とか内部昇格はあかんわ。矢野くらいの劇薬が必要でしょ。この中屋と矢野が一番マシに見える。そもそも矢野は頼んだらやってくれるんか。矢野なら村上がメジャーから帰ってきたら中日入りするぞ。矢野って中日にいたのか知らんかったわ。矢野は中日では外野やってたからな。矢野は不況するから選手の親たちが嫌がると思うぞ。矢野の中日時代の姿を覚えてるやつなんておるんやろか。一軍監督の経験あるの矢野しかおらんやん。チームボロボロなんやから真面目に候補あげろよ。矢野は試合に負けた時に対戦相手のこと悪く言うから嫌や。しかも中日なんて負けることの方が多い。チーム勘弁してくれ。生え抜きなのと井上つながりで普通に可能性あるんよな矢野先生。普通に中日にフィットしそうだから阪神はちゃんと首はつけといてほしいんやがな。山本昌がわけわからん采配してるの見たくねえわ。山本昌とか怒ったりできるんかな。知名度的には山本昌でいいな。山本昌って解説とか臨時コーチばっかで全然現場に入らないよな。実際この中だと先生が一番マシじゃね。仮に山崎武史が監督にでもなったら時代錯誤のパワハラ指導で若手が萎縮しそう。誰がなっても無能そう。でも山崎武史だけはあかんやろな。山崎は敵作りやすいからな。和田にしてくれ。和田がいいな。立浪の失敗見てるからうまいことやってくれそう。和田は面白そうだな。井上か和田でいいわ。この二人ならファンも納得やろ。どうせ井上だろ。井上が無難やな。山崎とか絶対向いてないわ。井上が一番ええな。普通に井上ちゃうの。この5人を呼んで実績ないの選ぼうってのが救われない。ちゃんと立浪ぐらい面白いことする監督にしてくれよ。